こんにちは、アポロンのシェフタイラです。今回は前回作ったシュメドポワソンでブイヤベースソースを作りたいと思います。オマールエビを半分に割り、殻を外し、エラを取り除きます。魚のアラを洗い、よく水を切り、オリーブオイルを引いた鍋で炒めます。よく炒めます。魚の水分を飛ばすようにしっかりと炒めます。焦げつくギリギリまで炒めてください。しっかり水分を飛ばしたら白ワインを入れます。よくかき混ぜながら煮詰めていきます。3分の1まで煮詰めたら前回作ったシュメドポワソンを入れます。アクが出てきますのできれいに取り除いてください。香味野菜を薄く切り加えます。野菜から出てくるアクも取り除きます。ローズマリー、タイム、タラゴン、オレガノを加え火を弱めます。アクを取りながらゆっくりと煮詰めていきます。これくらいまでしっかり煮詰めたら目の細かい裏ごし器で裏ごしていきます。から一杯最後の一滴はね絞ってください。再び火にかけアクを取ります。サフランパウダーを加えます。塩で味を整えます。最後にバーミックスを使い乳化します。それではボナペティ。